Good afternoon. Thank you very much for a kind introduction. My name is Hiroshi Koyama from Mitsubishi Electric Corporation. Today, I'd like to introduce our capability for SSA SDA リティとマターズ。ちょっと日本語でいきたいと思います。今まで宇宙のサステナビリティということで、いろんな議論が進んでまいりましたけども、やっぱりそこの根幹となる技術が SSA SDA という分野にかかる技術になってくると思います。その今、SSA SDA に関しての技術的な状況、今どうなっているかであたり、
いわゆる静止軌道、そこまでを見通せるレーダーシステムというものでございます。でこの形、絵にございますけども、ちょっと今までのレーダーとは変わった形態をしております。今までですとよく想像できますのは、大きな湾型のアンテナがございまして、そこから電波を出していろんなデータを取るというものでございましたけども、このように見ますと6つの小さなアンテナが組み合わさったような形になっております。でこれはいわゆる分散システムということで、小型のアンテナをいくつか組み合わせることによって、見かけ上の大きな光景のレーダーを実現しようというものでございます。それによってパワーをいろいろ集めることができまして、静止軌道まで見通せるようなレーダーシステムになっているということでございます。でこういった SSA のシステムございますけれども、こういったものは管轄されてますのが府中にございます、コントロールシステムオペレーションセンターの方で統括されているというのが現状になっております。またこちらの方は次に宇宙セグメント、宇宙の方の SSA、CDA 関係の話をまとめた内容となっています。でまず私どもですけれども、今SDA のための衛星を開発しております。でこれは静止軌道上に配備されるというものでございます。でこれからですね、やっぱり将来 SSA、SDA に関する活動を衛星を通して宇宙で行うためには、宇宙におけるマニューバビリティ、いわゆる機動性というものがこう重要になってきております。でさらにそれが発展いたしますと、宇宙におけるやっぱり燃料補給ですとか、場合によっては修理、こういったものが将来的には必要になってくるというふうに考えております。そういったものがやっぱり視野に入ってきているというのが最近の技術的な状況ではないかなと考えております。あとさらに今まで申し上げたのは、地球周りの SSA、SDA という話の技術だったんですが、これからはシズルナーといいまして、地球と月の間の空間、こういったものに対します、いわゆるサステナビリティ確保のための SSA、SDA というのが重要になってくると考えております。でこういったための技術というのもやはり日本いろいろ保有していると考えております。でその一つの例がこの図にもございますけれども、HTB というものがございます。でこれは ISS 宇宙ステーションに物資を補給するための宇宙船でございますけれども、これの発展版、現在後継機開発中でございます。でこれのモディファイしたバージョンが今いろいろ話題になっております、アルテミス計画におけますゲートウェイ、月回りの基地にも物資を補給しようということで計画中というものでございます。そうしますと、そういった技術を用いますと、このシスルナー空間にアクセスする技術、こういったものを日本が持てるということになってまいります。その他のスリムですとか MMX って衛星の名前出ておりますけども、月へのピンポイント着陸技術、あるいは火星の惑星に着陸いたしましてサンプルリターンする技術、そういったものも開発中、あるいはもう実現したというものでございます。こういった宇宙関係、衛星関係の技術が SSA、SDA に資するものだというふうに考えております。でこういった技術を用いまして、やっぱりどのようなパートナーシップによる協力分野が考えられるかなというあたりを2つの分野としてまとめてみましたものがこれになります。一つ目は地球周りの SSA、SDA の分野、さらには STM、宇宙交通管制というのが大きなターゲット分野だと思っております。この中には先ほどの話も出てまいりましたけれども、データシェアリング、さらにはコマンダントコントロールと呼ばれます領域での協力、さらにはこういったアセットのバトリス等によります協力、こういったものが想定されるのではないかなと考えております。また右下ね、これはシスルナ領域におけます協力 のいわゆる分野ということで書いてみたものでございます。でちょっと見にくいんですけども、この下側の絵の左側ですね、ちょっと複雑な軌道を描いた絵がございます。で実はこれは昨年の宇宙シンポジウム、スペースシンポジウムというところで発表された内容なんですが、実は皆さんご存知のラグランジェポイント、ああいった重力のポテンシャルをうまく使えますと、シズルナー空間をこういった軌道で安定して飛行できるというようなレポーティングがございました。そうしますと、この空間における SSA、SDA というのが非常に現実味を帯びてくるということでございます。そういったところで の協力というのが、地球前と同様大きな分野ではないかなと考えております。最後でございますけれども、先ほどやはりアジアオセアニア駅の方々がたくさんパネルにも出席されていらっしゃいました。そういったアジアオセアニアの方々も含めまして、やっぱりインターナショナルコーポレーション、こういったものが非常にこれからこの分野大事だと思っております。今申したように光学分野のセンサーの協力、あるいはレーダー分野の協力、あるいは宇宙の宇宙機を通した協力、さらにはデータシェアリングによる協力、さまざまな協力形態がございますけれども、こういった面でこれからのさまざまな分野での協力が進んでいくことを非常に記念して期待しております。
簡単でございますが、以上で私のプレゼンを終わらせていただきたいと思います。ありがとうございました。 Thank you for your attention.